42路ってどういうことなんだ、うん、え、なんで目指そうと思ったんですか。その後壮絶な波乱万丈みたいな人生が待っているんですよね。加速で言うと1億です、ね、1億、うん、やっぱ破綻になりました。1日1000円取っちゃったしな、やられちゃったんですね、うん、まあ4回結婚してパパ活にお金今使っちゃってるから。そうでは始まりましたもちゃちチャンネル。さあ今回はですねやってまいりました42浪2期と最近呼ばれてますけど、お願いします。はい、なんとお呼びすればいいですか。どうしましょうかね。英語だとジミー。あ、ジミー、はい、ちょっと全体的に地味な感じ地味な感じでジミーなるほど、はい、ということでじゃあジミーさんということで、うんうん、お名前が決まりました、はい、知ってる方も多いと思うんですけど、月曜から夜更かしにですね出て、そこで42浪ですって言って、そうですね、はい、そしたらもう浪人界隈の人たちがわーみたいなですね、42浪みたいな、今までトマホークチャンネルっていうですね浪人の飼い主チャンネル出てきた人たちを足しても勝てないぞっていうね、うん、すごいことになってるんですが、東大を目指してるということで。そうなんですね。で僕が映像を見て探したんです。そう、まあ、まさかね、うん、そういうちょっと気づくのが遅れちゃって、はい、森哲先生のはもう2年ぐらい前から、あら、ありがとうございます。見ててすごく参考になるって勉強してるんですね。 ありがとうございます。2年前に始めてるんで本当にもう、うん、当初から知っててくれたっていうことで、はい、もう皆さん聞きたいことが山ほどあると思うんですけど、42路ってどういうことなんだ。高校の時に1年の終わりぐらいからですね、うん、東京大学っていうのを意識してですね、うん、行ってみたいと思ったんですけど、うんうんうん、まあ、学校がそういう進学校とかね全然違うところだったので、うんうん、周りからなんかねバカ扱いっていうかね、あ、頭おかしいんじゃねえ扱いっていうかね、そういう状況だったんですけど、はい、目指す前までは不良だったんですよね。まあどっちかっていうと不良っていうか全く中学時代やってないですし、はいはい、そういう勉強とは程遠い環境だったんですけど、うんうんうん、え、なんで目指そうと思ったんですか。その高校はあのやたら暴走族のね、はいはい、授業にならないからうるさくて嫌だったんだけど、音がブンブンとか、ねはいはい、みんなで一緒にやるのが嫌になっちゃったんですね。え、でも東大っていうのには究極というか前からそういう癖っていうかね、ゼロか100かみたいな、あ、はいはい、オールはナスみたいな、そういったのに惹かれて、ね、タイガーファンディングみたいな、けるとこまでやってみたいなと思ったんですね。まあ、もうじゃあやるなら東大だと。その頃は特に英語が好きだったんですけど、はいはいはい、逆に数学は全然ダメで、うんうんうん、新聞配達をやってました、ね、あ、新聞配達積み込みで毎月5万とか6万円ぐらいはちょっとお金が入ってきたんですね、はいはいはい、これで家庭教師、東京大学の法学部現役の学生さんがやってくれるってことで数学を見てもらって、はいはいはい、受けたんですか実際。その時はですね共通一次テストっていうのを、はいはいはい、ですね650点ぐらいとか、1000点満点だったんですね、はいはいはい、そのぐらいしかいかなくてですね、うんうんうん、社会が全然追いつかなかったんです。あ、じゃあ足切りみたいな。足切り、そうですね。出願はしたんですか。はい、で実際本当に出願してますからね、はい、実際見せてもらいましたから、最近の5、6年のそうですね、共通テストセンター試験の実際出願したものを見ました。あと東大の不合格通知を、はい、実際に見せていただきましたん でそこでじゃあダメだったってなって、でどうしたんですか。浪人したんですか。浪人してましたね、はい、新聞配達で、はいはい、自分でやってみたいってことで配りながら、はい、特に予備校は行かなかったんですけど、はいはいはい、やってましたね。その後壮絶な波乱万丈みたいな人生が待ってるんですよね、うん、その時に防衛大学校とかね、はいはいはい、そういうのも面白いっていう、はい、いうのが分かってですね、体を鍛えたくなったんですよね、はいはいはい、それでちょうどその頃見た映画でですね、野生の証明っていう高倉健と薬師丸ひろ子を知らないです、はい、映画があって、高倉健を扮する特殊部隊員が自衛隊の、ね、特殊部隊ってところがあるんですけれども、そういう物語でその映画を見て、うんうん、これだと思っておいおいおい めちゃくちゃ体を鍛えたくなったんですね。レインジャー訓練とか受けて、うんうん、新宿のミラノ座だったかな、歌舞伎町にあって、うんうん、それを見てすぐタクシー乗って、うん、市街駐屯地に行っちゃったんです。うん、もう一概駐屯地行ってくれって言って、はいはい、自衛官になりたいんだみたいなことになって、ね、映画の影響で、はい、その足で行った、その足で行っちゃったんです、はい、そしてなったんですか。なって、はい、陸上、すごい行動力、陸上自衛隊です。そうなんです、陸上自衛隊に入ったんです、うん、その後またすごいんですよね、そのまま自衛隊で行くと思いきや、まあ、自衛隊は面白かったんですけども、その頃ちょうどですね英語界で人気のあった松本道博さんとかね、はいはいはい、なんとかあの人に近づきたいなということで、はいはいはい、当時ですねあの松本先生はですね外人記者クラブによく出入りしてて、はいはい、なんかあそこに行けば近づけるんじゃないかみたいなのがあって、はいはいはい、ちょうど募集があったので、はいはい、受けたら入社できたんですね、外人記者クラブの中にあるバーのスタッフっていうのがあれだったんですけど、
お客様は全員外国の特派員の方だったので、うん、まあ、私もちょっと多少は当時ですね FEN をバンバン聞いてたので、はいはいはい、耳がちょっと慣れてたみたいなのがあって、はい、今の AFN ですね、アメリカの軍人のラジオですね、うん、そこはもうなんかアメリカの雰囲気みたいなところで楽しく仕事をしてた、うんうん、もっと大変な人生が待ってるんですよ ね, うすね、うん、英語のもっとあれをしたいっていうことでですね、うん、今度は毎日新聞社の試験を受けたらですね、はい、今はもうちょっとなくなっちゃったんですけど、はい、毎日デイリーニュース、はい、ありましたね英語のやつ、そこのプルフリーダー、おー、ほいほい、スペルチェックみたいなのから始めてですね、はいはい、楽しくて、はいはい、やってましたね、英語ガチ勢だったわけですね、うん、そんなジミさんの英作文は次回私がチェックします、うん、そこの辺はまだ酒をですね、はい、飲んでない頃だったんです、ほいほいほい、好きな女の人とかね、はい、振られたみたいな状況になって、うん、もう全部ね、うん、その英語の仕事だとか今までやつ、はい、全部ぶん投げたくなる、はい、なんか欲しいってやつのちゃぶ台返しみたいな心境になっちゃって、うん、新聞社も辞めちゃったんです、うん、もう頭の仕事は辞めだと思って、ね、とりあえず、うん、おいおいおい、それで肉体労働系の工場、はいはい、牛丼吉野家の肉をが切ったりする工場があったんですけど、ね、そこに今度入って、それ何歳の時なんですか、もう25ぐらいですか、ね、すごいです、もう25までにだいぶ激動に変わってるんですね、うん、そこでお酒とかね夜遊びとかね、うん、だんだん覚えてですね、はいはいはい、太宰治とかね小説とか、はい、ああいう本が好きで、うん、いろいろよく読んでて、はいはい、たまたま焼き鳥屋さんで行ってたら、はい、太宰治が好きだっていう、ね、隣同士になった人がね、はい、いて、太宰治のね人間失格のあのシーンはいいねとかね、トカトントンのあのシーンはいいねとかね、そういう話をいろいろしてたんですけど、ね、そしたら、まあ、その人は、ね、建築会社の社長さんで、うん、半年ぐらいそういう会えばそういう話をしてたら、うん、ある日ですね、資金は回すから何やりたいって言うから、はい、3つぐらいやりたい興味あったんですね、はいはいはい、パチンコやトルコ、ソープランド、あとラブホテル、はい、なんかねそういうものに、ね、うん、どうやって運営されてるのかなと、ああ運営されてる、うん、興味あって、うん、まあとりあえずじゃあパチンコ屋とか持ってね、うん、貸してくれるって言うんで、うん、まあ、1億、うん、福島県のいわきの買って、うん、まあ、そこでパチンコ屋 の、 お店を開いたわけですね、お店を開いたんですね、はあ、29だったと、はいはいはい、すごい1億の借金をして開いたわけですね、うん、そしたらどうなったんですか、当時今の状況とちょっとパチンコ産業も違っていて、うん、今は50銭だとか1円だとかそんな玉のね貸すのが安くなっちゃって、うん、あんまりいい商売とは思えないんですね、うん、当時はでもまだパチンコのいい時代でしたから、うん、儲かったんですね、へー、要するにあと2年半ぐらいやってね、うん、その時にちょうど私が思ってたのはパチンコって負けるんですよ結局やってる多くの人は負けますね、プレイヤーはで、こっちが、まあ、利益が出るっていう、うん、これ人の不幸をアンハッピーにする仕事って、うん、嫌だなとかね、うんうんうん、思っちゃって、はい、あの引き上げたんですね、はいはいはい、もういいやと手仕舞いして、うんうんうん、まあ、次に興味があったのがテレビ番組だとか、はい、そういう報道番組の裏側ってどうなってるのかなと、はい、特にドキュメンタリーとかね、うんうんうん、あのニュース報道そういうのが興味があってですね、まあ、英語も大して伸びてないんですけども、北京語自分で NHK の教材見てやったりですね、勉強しだして、それが新鮮で中国とかに興味持ち始めて、アメリカよりもですね、おいおい、会社を作って、それが何年ですか、1992年、あ、92年、うん、92年ぐらい、まあ、そういう番組ですとか、うん、香港、ベトナム、うん、あの辺の、まあ、アジアのそういったところに行ってみたいなと思うと、うん、自分が企画書書いて、うん、こんな面白い話ありますとかね、うん、そういうのあると なぜかその企画が通ったんですね、それ、まあ、NHK とかの鳥越慎太郎さんのそういう番組とかね、はいはい、これやろうとみたいになって、うん、私が撮影隊を連れてって現地の取材対象者のコーディネートっていうんですか、うんうん、まあ、そういう役割だったんですけど、まあ、そういったのが楽しくて、そういうのテレビ局に送ったんですか、テレビ局送って、まあ、制作会社とか、はいはいはい、なるほど、そうやってやって順風満帆に見えるんですが、うん、それでもですね、おかげさまで儲かって、はいはい、まあ、あのパチンコの時もよかったんですけど、ドーンと入ってきて、うん、ものすごくお金飲んでたんで、ね、あ、はいはいはい、でそのテレビとかの時は夜遊びがまた派手になってですね、はいはいはい、お酒をたくさん飲むようになって、うん、今度は地元は川口なんですけども、うん、オートレースとか、はいはいはい、あのそういうのがバイクの競馬とかね、あのボートとかいろんなの全部やったんですけど、うん、そこに興味持って、じゃアルコールとギャンブルに、うん、そうなんですね、はい、あと、まあ、女の人、はいはいはい、そういう、うん、通ったり銀座のクラブとか、はいはいはい、そしてどうなっちゃったんですか、うん、そうするとね、入ってきて、はい、全部吐き出しちゃうんですね、あの結局、はい、ない状態ね、空っぽの状態にしたら、なんか次のことを
やる気にならないっていうか、まあそういう性分だったもんで、やっぱ破綻しちゃうんですね。破綻、お金がなくなって、一回ですね、オートレースで、当時あのオートレースの映画の企画みたいなのがあって、私が脚本でね、やろうと思ってて、取材っていうんじゃないんですけど、よくねレース場に行ってたんですけど、ね、途中で負けが込んできて、50万とか100万とかね、まあ私もまたそこでバカな癖が出て、これどこまで負けんだろうってなってったら、1日1000万円吸っちゃった日だ。最後は一人ずつに350万ぐらい入っちゃって、なんか息が吐くようなね、はい、そういう状態だと気持ちが悪いのは、ね、うんうん、その後がですね、なんであんなバカなことしちゃったんだろうみたいなことで、お酒がウォッカとか、そういうストレート系のガブガブ飲むようになったんですよ。神経が麻痺して、お金もなくなったし、ギャンブルにも完全中毒状態、中毒ですね、中毒というか依存症、アディクション、アルコールにも、アルコールで悪循環、それでどうなっちゃったんですか。それでね、そのテレビとかね、そういう仕事もできなくなっちゃったんで、あと振り返った時に、そのパチンコ経営時代に釘を覚えてたんですよね、こう調整して、微調整の、こういう髪の毛1本単位の 0.1 ミリの世界で、まあ、命釘って言って、これちょっと繊細なね、調整するやり方があるんですけど、ちょっとそれは覚えてたんで、それでしのいでいこうと思ったんですね。そしたら、まあいろんなお店、まあ一軒やったらまた紹介してくれみたいなことで、いわゆる釘師ですね、ここで日本全国、その時は42軒回ってたんですけど、東北とかね、あっちの方が多かったんですけど、ね、大阪とか、そうやって暮らしてたんですね。そうですね。でその時も入ってくるお金が良かったんですね、そしたらまたね、どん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 また同じことで、なるほど、それが何歳ぐらい、45が釘師、西成あたりにいた時代は、西成はね、その釘師の仕事、大阪もね、よく行ってたんですけども、はい、お金もなくなっちゃって、はい、私も仕事もする気力がなくなって、帰るお金もなくなるぐらい、そういう時があっても、まあ、へばっちゃったっていう、ね、冬だったんですけど、冬場になるとなんかお金がなくなっちゃってね、そういう破綻するっていうことが何度かあったんです。それで西成の自販機であったんです。自販機ね、あれはそう、たまに自販機こうやって並んでて、はい、隙間のない場合もあるんですけど、もうたまたまね、このぐらいのスペースがあって、寒いから、それでなんかコートとか何もない時期で、寒くてお金もなくてという状況になって、それこうやって温まってたんですけどね、そしたらやっぱし、ね、その場、土地の人たちが来てね、まあ、ホームレスの方なんですね、あの若造ね、先輩から見ればね、まだ若いですから、一番いい場所でね、暖取ってるんじゃねえみたいなね、こと言われて、え、ダメなんですかみたいなことね、挨拶してね、その辺のエリアのそういうボスみたいなのがいるみたいな、ワンカップごとき、収めないといけない、収めてね、挨拶なんですね、やられちゃったって、まあ、そんな壮絶な時があって、もう借金もすごい膨れ上がって2000万ぐらいになったのかな、もっと当然どこも貸してくれないし、まあ、パチンコの方は返せて、あのパチンコ起業したやつは大丈夫だったんですね、パチンコの方で返しただけじゃなくて利益も出てましたので、まあ、全部も遊んできて、でテレビの仕事の時もどんどん来たんですけど、それも遊んじゃって、で釘師の時も、全部こういう破滅と再生っていうのかな、こうやって繰り返して、一回ね、ホームレスとか寝そべっちゃった人間をね、なかなか使ってくれないわけなんですよ、ね、なるほどなるほど、そうすると、まあ、水商売に入って、当時入れてくれたのが、外人パブというか、まあ、フィリピンクラブとか、そういうところのボーイ雇ってくれるところがあったので、外に立って、どうですかどうですかって、ね、あの呼び込みみたいなところがね、税込み19万だったかな、そういう仕事から始めて、真面目にやってみようかなと思ったんですね。東大受験には、まあ、その間も英語はね、意識の中であれだけやり残して、途中でぶん投げちゃって、ずっと気になってたんですね、なんとかしなくちゃって、数学苦手意識のまま死にたくないっていう意識はずっと持ってるんですね、それでずっと来てるんですけれども、まあ、その頃はあの47ぐらい一回体の調子悪くしてしまって、脳梗塞初期って言うんですかね、それで仕事できなくなっちゃった時に、肉体労働系なのちょっと無理なんじゃないかなみたいなね、中国の資金所が好きなのであれにもっと近づきたいなと考えたらですね、ちょっと中国美術全然知らないことをやってみたいと思って、ね、新規にオークション会社を作るっていう募集があったので、そこに入れてもらって、すごい人生、そこからまあ中国美術専門的に
やってみようかなと思って、それでまたうまくまた成功してきてて よかったですね、うん、今度はこうならないように、今こうなっちゃうかなっていう時に、ね、月曜から夜更かしがあれだ あったりして、はい、さらに森哲先生が出てきて、はい、いつも俺は YouTube でね、はいはい、って見てる向こう側の人たちがいきなり入ってきちゃって、はいはい、普通だったらなんか加工気味に、ね、はいはい、そうですよ、あそこで言ってたパパ活にお金今使っちゃってるから それそうなんですけどね、あのパパ活とかあの、うん、若い人と、うん、あの話したりすごく楽しいっていうかね、うん、特にあの勉強好きな学生さんとかね、はいはい、女子大生の人とか交流してるのが、うん、もっと仕事頑張って、うん、ここを今防がないときです、僕もこの加工を、うんうん、一つのきっかけがですね、試験に出る英熟語で、あと他の参考書をなくしちゃったんですね、はいはいはい、それが嫌 でいろんな本持ってたんですけども、うん、引っ越したりなんかしてなくなっちゃってるの、うん、まあこういうぐらい残ってたんですけど、うん、それがすごく寂しくて使い込んだものがなくなっているのが、うんうん、あの時使ってたものを一つずつ集め直したんですね、うん、基本英文700選だとか英文問題成功ですとか、うん、チャート式のアマチュアとか、はい、こういうの、まあ、ペラペラってめくって、あこれ学校帰りの自転車乗ってる時にあの時覚えてたやつだとかね、時間が経過してるんですけど、なんかこういうのがよみがえってきて、すごいこうね、なぜか野口英世って書いてあるし、うん、そういうね野口英世が好きで野口英世名前じゃないって、うん、一つずつ古い参考書を集めてる過程がすごく楽しくて、うん、なるほど、パパ活を止めるか分かんないですけど、うん、ちょっと勉強の方に僕は、うん、パパ活とかね、私の場合溺れちゃうんで、そっちにかけるエネルギーがね こっちの方に行くように行けばいい線行くんじゃないかなと思い込んでるのね、じゃあいつやるのって、これもう60じゃないですか、うん、今おかげさまでね足腰元気で、うん、まあ、健康なんで65とかね70とかになっちゃったら、ね、やっぱなんか通うのもなんか大変じゃないですか、はいはい、ですね、だからここに集中して、うん、っていう気にな、はいはいはい、うん、月曜から夜更かしにお兄さんと出てたんですもんね、うん、あそうですね、はい、でお兄さんがあのパパ活の話しちゃうから、パパ活の話はね言ってほしくなかったんですねなぜかっていうとですね、若い人がお世話になるって時に、はい、こんな年で今独身なんで、はいはいはい、あの4回結婚して、そうですね、罰4 罰4なんで一人でね寂しいのは寂しいので、はい、お願いする時にね、はい、俺も60だから頼むから人生最後の女になってくれみたいなこと言っちゃってるのに、もうねパパ活150人とかねそれあれ見たよとかねもうあの来て LINE ブロックとかされちゃってるんだけど、あなるほど、じゃあ最後の女になってっていう人が何人もいたってこと、話違うじゃないって、あのどういうことって なっちゃってはい、はい、そういうことがね起きちゃったんで、あのあとねちょっと兄の方にはねひどいことしてくれるようになってすごい、罰4、この壮絶な人生の中に結婚もいっぱいあったっていうね、そうね、なんかね今から考えるとね申し訳ないなと。3番目の人はね、はい、私のことも3人呼んでくれたんだけど、はい、ある日言ったら荷物まとめて、はい、いないんですよ、はいはい、それして置き手紙があってね、はい、大変お世話しましたって、ああお世話になりましたじゃなくてお世話しました、おかしいんじゃねえのこれ、なんか書き方があって印象に残る、その置き手紙、ね、1週間ぐらいはやっぱ落ち込むんですよ、はいはいはい、でも1週間ぐらいまたしたらね基本的には前向きに、はいはいはい、いい方に捉えちゃうんで、うん、やったら独身だなとかね思っちゃった、はいはいはい、でも本気で東大は受けてますからね、今日ね、もうこんな時期じゃないですか、森哲先生にもねアドバイスいただきたいんです、もう何をどこまで あと、自分のキャパを考えてできそうなあれを、じゃあそのようなことを次の動画で話していきたいと思いますね、うん、なるほど、英語の勉強、そうですね、まあ模試とかも本当受けてますからね、東大模試とかも、うんうん、いや、はい、そのことを話していきたいと思います、はい、ここからジミさんにおいでいただきました、ありがとうございました、うん、壮絶。